そんなはずでは。家賃を爆上げした中国オーナーを襲った大野さんとは、2025年東京都板橋区のマンションで、突如家賃が7万円から19万円に値上げされた。住民は管理会社に説明を求めるも、中国人オーナーはありえない行動を見せた。なんと、共有部の電気代節約のためエレベーターは停止、通路の明かりは切れたままで、ゴミも散らかり放題。案の定日本人住民は続々と退去し、思い通りに行くはずだった。ところが、ある日本人男性の逆襲が始まった。その人は宅建持ちの不動産営業マン。知識を武器に中国人オーナーと戦い、借地借家法第32条、合意なき一方的な値上げ通知は無効。と完全論破。つまり、来月から20万です。と通知しても、借り手が承諾しなければ、大家が値上げ分を強制徴収することはできない。さらに SNS 対策として、近平ポスターを貼ったら、効果的面、エレベーターは開放され民泊客は激減。裁判所も、不当な賃料値上げには応じる必要がない。と判決を下し、家賃は据え置きのまま、無事に前と変わらぬ生活を取り戻せたのだった。いい加減、国はこういう輩をそろそろ取り締まってくれよな。